来い。にゃにゃにゃ。来い。来い来い来い。これ。ほら。並べましたよ。並べました。
肉味噌炒め、肉味噌炒めを作りますよ。煮詰めていきますね、どんどん。香りはまあまあ、香りはまあまあいいですね。ナスも入れますね。ちょっと予定変更のナスがあったんで使います。割といい香りがして美味しそうですね。いいんじゃないかな。ちょっと割といけそうなんだけど。ここでさっきのだしの豆板醤とか甜麺醤、コチュジャンとか紹興酒を混ぜた器に水を500今入れました。でこれを加えますね。これから先がちょっとどうなるか分かりませんけれど、この香りからすると結構いけてるんじゃないかなと思うんですけどね。